ビールショットガン、ファットタイヤ。こちらのビールはですね、コロラド州で作られているビールで、タイプとしてはアンバーエールになります。アルコール度数が 5.2% です。作っているのがですね、ニューベルジウムっていうブリューワリーさんなんですけど、有名なのがブードゥーレンジャー系を作っているブリューワリーさんで、実は言うとですね、キリンがですね、そのニューベルジンを買収したみたいです。なので、キリンのビール、キリン一番とキリンの、ライトビールかな、アメリカに出回るビールはですね、そこでこのニューベルジンで作られるようになるそうなんですけど、もうそろそろ出回ってるのか、まだ出回ってないのかはよくわからないんですけど、はい、近いうちに、キリン一番がコロラドで作られて、そのビールもね、もし見つけたら、はい、すぐレビューしたいなと思っております。で、こちらのビールはですね、すでにレビュー動画を出しておりますので、もしこのビールについて詳しく知りたい方はそちらのレビュー動画をご覧ください。概要欄にリンクを貼っておきます。